あの平均台にしろ、はい、まあ、やっぱりこのままでは自分がなんか物足りないっていう感じ、非常に意欲的にやってますね。まずこのシリーズが変わりました、はい、成功ですね、はい、でまたこの菅原選手の床のいいところっていうのは、今まであの技と、まあ、動きと、まあ、淡々とやってくる選手が多い中、非常にこの演技自身を楽しめるような 表情でやるっていうところですか、あの見ていても楽しくなるっていうようなところが非常に彼女の良さだと思いますね。今回は楽しむことをテーマにしたいと話していた菅原、最初の前方伸身宙返り2回ひねり即前宙という一番問題だった部分がきちっと決まりました。そうですね、はい、でまた本人にどうして、ね、床なんていうのはあの結構きつい種目なんですね、はーって、はい、体力的にも、それで聞いてみましたら、自分では笑ってるつもりはないんだっていうんですね、でも自然に出てくるっていうね、そういうところがやっぱりじゃあ、いいですね、天性なんだなっていう印象がありますね、はい、日本では唯一個人総合選手権に出場して29位という成績を残しているこの菅原梨沙選手、髪の毛を全日本の前に切りました。イメージチェンジしての今日の演技、最後のシリーズも決まった。よかったですね。そうですね、まあまあ高さも宙返りはありましたし、演技も非常に明るく、表現力も非常に豊かな選手ですからね、そういう点ではこのゆかは一番国際的にも評価されて点数も出やすい種目ですね。ただやっぱり新ルールになるとなると 1.0 加点で取らなければ10点満点の構成にならないっていう点では、やっぱりちょっとこのままではいけないんですね、はいはい、これ説明しました、今までは加点要素っていうのは10点の中の 0.6、はい、女子は、はい、0.6、それが 1.0 になるわけですね。 1.0 になるんです、はい、その 0.4 広がった上に、はい、今まで技は難しい技でも D 難度 E 難度でも2回までは技を取ってくれたんですけど、1回しか取ってくれないんですね、それでいて余分な D、E の技、そして難しい技 この連続をしなきゃいけないシリーズですね、はい、それで 1.0 加点をしなさいということは非常に厳しい。